全国のプロレスファンの皆さん、こんばんは。九州地方はもう大変なうだるような暑さでございます。今夜は北九州市小倉体育館からお伝えしてまいります。サマーアクションシリーズもいよいよ中盤を迎えまして、注目の九州の夢の対決を迎えました。リング上すでにジャンボ鶴田試練の10番勝負、その4戦目が始まっております。ジャンボ鶴田対ビル・ロビンソン戦、1本目のゴングが放送の前に鳴り響いておりまして、現在20分が過ぎたところでございます。いつものように解説の方は山田隆さん、そして今夜はダブル名イベントですので、後の試合に出場いたしますジャイアント馬場選手がゲストでございます。どうぞよろしくお願いいたします。どうぞよろしく。試合が20分を経過しているところなんですが、この20分間をダイジェストでお知らせいたしますと、両選手の立ち上がり、両者ともに非常にいいコンディションでこの試合迎えましたが、ピンフォールの対戦になったのはビル・ロビンソンが2回ピンフォールの対戦、もちろん1本目の勝負、まだ試合が続けられております。そしてダブルアームスープレックス、注目のダブルアームスープレックスですが、これを仕掛けたのがロビンソンの方で3回仕掛けておりますが、いずれも失敗に終わっております。そういった経過ですね、山田さん。そうですね、一進一退の攻防と、非常に両者とも粘っこい展開を見せておりますね。そうですね。そしてやや構成といいましょうか、技の仕掛けはロビンソンの方が今も言ったように、一番得意な人間風車ダブルアームスープレックスを3度仕掛けておりますが、ジャンボ鶴田の方もしぶとく腰を引いて逃げておりますね。そうですね、両者ともに赤いトランクスであります。さあサイドヘッドロックに取りました、そのジャンボ鶴田、初めてピンフォールの体勢になりました、ジャンボ鶴田であります。さてそれではこの両選手の控え室での表情など松永アナウンサーにリポートしてもらいたいと思います。両者も大張り切りでした、いかがでしたか。はい、まずジャンボ鶴田の控え室ですけれども、体育館に着くなり早速ですね、地元の新聞社や雑誌社の記者に取り囲まれましてインタビューを受けていました。アメリカでロビンソンを研究してきたこともありまして、その表情は非常にリラックスしていましたですね。こう蒸し暑い日は持久力と若さがものを言うということで、自分の持つあらゆる技を出して死ぬ気でぶつかってやると非常に元気を語っていました。一方のビル・ロビンソンの控え室ですけれども、コンディションはどうかと聞きましたら、ファンタスティックという余裕のある返事でした。非常に静かな控え室の表情でしたけれども、その後ですね、ジェリー・ブリスコと何やら熱心に話を続けていたという、そういう表情でした。はい、松永アナウンサーに両選手の控え室での表情を伝えてもらいました。ビル・ロビンソン、そしてジャンボ・鶴田でございます。さあ先手を取るか、そのジャンボ・鶴田でございます。試練の10番勝負、過去3戦を簡単に振り返ってみますと、第1戦が3月の10日日大でバーンガニアと引き分け、第2戦が3月の28日蔵前におきましてラッシャー木村と引き分け、そして第3戦は記憶に新しい6月の11日テリーファンクと蔵前で2対1で敗れました。今夜が迎えて第4戦目でございます。試練の10番勝負が、山田さん、東京を離れるのは初めてのことですね。そうですね、まあしかしこういったですね、九州とかあるいは地方のファンのためにも、はい、地方でやることもですね、非常に意義があるんじゃないかと、こういうふうに思いますね。そうですね、今日もこの小倉体育館の事務局のところには東京のファンから、あるいは北海道のファンからたくさんの激励電波が届いてましたですね。そうですね、もう今大変注目の的ですからね。そうですね。さあ首を取りに行きました、そのジャンボ鶴田です。馬場さん、立ち上がり鶴田の出来栄えどうでしょう。そうですね、まあ悪いところはないですね。ペースは両方変わってませんけども、はい、非常にこの暑いんでね、もうこれはもう長引く試合になるでしょうね。簡単に技は決まりませんからね、はい。まあ、ジャンボ鶴田も今日ゲストの馬場選手と同じように夏場は非常に好きで、夏場は夏バテするようなことはないということを言っております。しかし山田さん、どうしても夏場の試合というのはスタミナの消耗が激しいので、コンディション作りがキーポイントになるでしょうね。そうですね、特にね、今日みたいなその実力を白昼したですね、はい、こういう粘っこい試合になりますとね、汗は出るし本当にスタミナを消耗しますね。そうですね、もう本当に絞るような汗ですね。今馬場選手もおっしゃいましたけれども、非常にこの大技が決めにくくなるんじゃないかという恐れはありますね。はい、首を取って離しません、その世界に輝ける星ジャンボ鶴田、試練の10番勝負第4戦目です。本当に山田さん、この試練の10番勝負というのは、先ほども第3戦振り返っていましたけれども、いかに茨の道か分かりますね。そうですね、この星の上からだけ見ますとね、1敗2引き分けですか、はい、決していい星とは言えないんですが、
これはね、こういうあの数字とか星の結果だけ見て、言っちゃいけませんね。そうですか。もう問題はやはり内容だと思います。まあ、ファンの皆様方が選んでくださったもう本当に世界のプロレス界の折り紙付きの強豪ばかり相手ですからね。これはもうその強い相手とですね、いい内容の試合をやってればですね、これはもう本当にね、ファンに喜んでもらえるものだと思いますね、はい、そうですね、これはね、この10人当たったとしましてもね、これは世界最強の10人ですよ。そうですよね、実際ね。ですからね、一つでもね、勝ちはね、もう本当によくやったと思いますね。以前馬場さんに聞いたときに、ジャンボ鶴田はこの試練の10番勝負勝利数7割を目指しておりと言っておりましたが、ジャイアント馬場さんはそれは非常に無理だろうと、2割がいいところじゃないかということを言ってましたですね。そうですね、まあ実際ね、2割もね、いけば本当に立派ですよ。はい、もうね、5割いったらね、もうチャンピオンになれますよ。なるほど。ですからね、この10人対戦した後のね、ジャンボを見てもらいたいと僕は思いますね。そうですか。さあ、ロープに問います。そのジャンボ鶴田、体当たり、ショルダーアタックに行きました。ジャンボ鶴田です。一瞬ひるんだビル・ロビンソン。さあ、チャンスが訪れるか。フライングメイヤーに問いました。そうですね、非常に今のいいと思いますね。それで振り返ってみますとね、前半の10分まではロビンソンの方がやや攻勢、はい、そしてその後の10分あたりからですね、やる20分過ぎからジャンボ鶴田が非常にね、積極策を取ってますね。そうですね、ま、今のところ一進一退というところです。もちろんこの試合は60分の3本勝負で行われます。こういうね、暑い時はね、もとにかく首を絞めてるのがね、一番効果的ですよ。なるほど。地味ですけどもね、今かなり思い切って首を決めに行ってますね、あっと。さらに力を加えました。ジャンボ鶴田です。ビル・ロビンソンの太い首筋、がっちりとジャンボ鶴田の左の腕が絡まっています。相手のスタミナを奪おうという作戦でしょうね、山田さんね。そうですね、これはやはり痛め技であると同時に、はい、スタミナを消耗させる攻撃ですね。そうですね。さあ、馬場さん、このシリーズ今日が14戦目名古屋で、まあ開幕したんですけれども、ずっとビル・ロビンソン、参加しておりますが、ここまでの状態、ビル・ロビンソンいかがですか。ずっと見たところ、ね、やっぱりね、今日並びに24日にですね、はい、来週は馬場選手のタイトルに挑戦するわけですね。そうです。それにやっぱり自分の調子をやっぱ整えてますね。ははですから今日ももうこれ桁外れに暑いですからね、予想外だったんじゃないかと思いますがね。なるほどね。暑さは、はい、今までにこんな暑い時ありませんでしたからね。そうですね。さあ、バックを取りに行きます。おっと、バックドロップ、バックドロップ行きました。バックドロップに行きました、ビル・ロビンソン。さあ、強烈な武器を出してまいりました、ビル・ロビンソンです。ちょっとロビンソンの方もしかめっ面。さあ、どっちが先に立ち上がれるか。リングの中央ポジションを取ったのはロビンソンだ。ロビンソン先に立ち上がる。おっと、ショートレッジからのドロップキック、ドロップキック行きました。大技に連発、大技に連発、そのままカバーの体勢、カウント2で跳ねのける。さあ、今度は正面から足を払いに行きます。一旦攻撃に出てからのスピードはすごく速いですね、山田さん ね、この辺が持ち味です。大きくもう一回払い腰、リングの中央ポジションを取られました。たまらず足を狙いに行きます。ジャンボ鶴田でやります。あ、今ね、人間風車狙ってましたね。狙ってましたね。しかしジャンボがね、それ深く潜りましたからね、足を取ることができません。さあ、どうでしょうか。今度はおっと、妙な形になりました。あーっと、肩をつけましたね。エビ固めですね。エビ固めですね。見事に決まりました。今のはね、ロビンソンからわざわざ足を取ってくださいという言わんばかりに誘いに出しましたね、足をね、はい、そうですね、回転地獄エビ固め。一遍ジャンボがね、足を狙いに行ったんです。で、引っ込めたでしょ、はい、それでわざと足を出しましたよね。あれは誘ったんですね。そうですね、完全なフェイントモーションですね。そうですね、もうまんまと引っかかった感じですね。はい、レッグロールクラッチホールドによりまして、ビル・ロビンソン1勝でございます。見事に決めました。1本目の勝負は29分05秒、見事なエビ固めの芸術品ともいえるレッグロールクラッチホールドによりまして、ビル・ロビンソンがジャンボ鶴田から1本取りました。スコアの方は1対0です。ちょっと馬場さん、ジャンボに油断があったんじゃないでしょうか。いや、そうじゃなくてね、結局ね、経験豊富な人はね、なるほど、やっぱ誘いをかけるんですよ。ですからね、やられてるようでね、その向こうの調子に乗ってくるとこを狙うという、わざとやらせるということがね、そのやっぱり経験豊かな人には
あるんですね。うん、敵の罠に落ちたというような感じですかね。そうですね、あのジャンボがねちょっと積極策を取ってましたからね、はい、押せ押せでね攻撃することにやはり気を取られてしまって、まあ誘いに乗ってしまったという形ですね。そうですね、ですからね、一番ね自分の得意技を出して攻めてる時にねなんかポッとやられるとね一番隙があるんですね、はい、そういう点をやっぱり研究してますよ。まあ、我々も研究しますけどもね、そういうことを。そういえば山田さん、後楽園ホールの試合の時にですね記者会見が行われました。このビル・ロビンソンは新しい形のロビンソンを見てくれ、かつレスリングを覚えた俺を見てくれというようなことを強調してましたね。そうですね、もう攻撃攻撃攻撃ですね、本当にね、非常にね。それであのしかし柔軟性がありますね、はい、いわゆるその押して押してって言いますけどね、引くところはやはり引いてますね、フィンガーロックに決めています。さあ後がなくなりました。ジャンボ鶴田でございます。なんと言いましてもこの先制攻撃がロビンソンのパターンであります。大きくエルボースマッシュを見舞いました。今度はショルダーネックブリーカーか、ショルダーネックブリーカードロップ、そのまま突き落とす。カウントに入るぞ、危ないぞ。カウントは2、カウントは2です。あのネックブリーカードロップでもちょっと形が違いますね。そうです、角度も違います。あの、ね、自分の肩に、ね、肩の上に、はい、僕らの首をね打つんですよ。そうですね、あのなんていうかね背中がねビーンと痺れちゃうんですね。ほうほう、首筋から下がね。そうですね、ちょうど後頭部と首ですね、あそこね、はい、完全に自分の肩にガキンと当ててから落としてますね。そうですね、恐怖の技を持ちますビル・ロビンソン。鋭角的なエルボースマッシュ2連発、これは効きました。リングの中央で片膝をついた、チャンスが訪れる鶴田。さあ2本目はどうしても取らなくてはいけません、後がありません。ジャンボ鶴田大きく腰のあたりアタックいたします。腰のあたり徹底的に攻めつける、またしてもキャメルクラッチか、キャメルクラッチに行きました。先ほどからのこの攻撃の繰り返しであります今夜のジャンボ鶴田。おっとおっとおっと、両者が崩れました。サードロープに手をやります。うまく間を取りますね馬場さんね。そうですね、こうやって逃げてることも休んでるうちの一つですからね、さすがにベテランです。36歳、プロレス歴19年であります。やはりあのプロレスのルールというものを本当に心にくいまでうまく使ってますね、はい、AWA 時代は6年間ありました。しかしバンガニアにはたびたび、おっとスープレックスの体勢だがバックステップ、ヒップを落としました。サードロープにヒップがつきました。体勢までは持っていくことができましたが投げることができません。 AWA の6年間時代どうしてもタイトルを取れませんでしたビル・ロビンソン。NWA に変わってからテリーファンクのタイトルを狙っております、密かに狙っております。そのビル・ロビンソン、もうね、これだけ汗が出ますとね、あの次にあれをやろうと思ってる技がね出ないんですよ。はは、自分のスタミナ温存でね。なるほど。さあ再び入りました、そのビル・ロビンソンです。60分の3本勝負です。1本目の勝負は29分の05秒、エビ固めによりましてビル・ロビンソンが1本取っています。後のないジャンボ鶴田、大きくチョップで攻撃に出ました。ロープをうまく使いますねロビンソンは今夜。非常にね、ですからさっきも話したように、ルールというものをね巧みに利用してますね。使ってますね、つまりロープブレイクですね、はい、これやっぱりジャンボがね、中へ引きずり込んで攻めなきゃダメですね。あくまでも今夜のゲスト馬場選手の話によりますと、まだまだ鶴田のペースではないということを言っています。先ほどから待ってちゃいけないということを言ってますね。そうですね、このままのペースが続いちゃうと逃げ切られてしまう恐れが出てきますからね、はい、どうやら試合の方は長引きそうです。60分の3本勝負、試練の10番勝負4番目、気合を入れるジャンボ鶴田、気合を入れます。60分の3本勝負ですので残りはあと18分を切っております。残りあと18分を切っています。厳しい表情でジャンボ鶴田をにらみつけるビル・ロビンソンであります。ちょっとね、先ほどから巧みなロープブレイクでロビンソンの方がスタミナをいくらか回復したように見えますね。サイドスープレックスの体勢、大きく持ち上げて対空時間の長いサイドスープレックス、ロープに両方の足がかかりました。サイドスープレックス見事に見せましたビル・ロビンソン。そして膝を落として足はロープにかかっている、
ちょっと危なくなりましたね。あれがリングの中央だったらストレート負けでしたね。危なかったですね、場外に落ちました。ジャンボ鶴田一瞬失神状態か。ジャンボ鶴田、ね、完全にも後がありません。でもね、こういう技はね、今もうお互いにね、決まるだけのね、力がないですよ。決めるだけのね、もうなんていうか、これだけ汗が出てますからね、フィニッシュフォールドにはならないということですか。と思いますね、はい、今度はエルボースマッシュだ。汗が飛び散るリング上であります。キャンバスに倒したビル・ロビンソン、表情は険しくなりました。ちょっとつると危なくなりました。このままフォール、ピンフォールされますとストレート負けです。今度はノーテン食い打ち、パイルドライバー、パイルドライバー、そのまま覆いかぶさります。あーっと、やっとの思いで跳ね返しました。ジャンボ鶴田、やっとの思いで跳ね返す。そのままもう1回カバーに入る。2度目のカバーだ。3度目のカバー、カウントが続く。徐々にあの跳ね返す力が薄くなってきましたね。そうです、さあ気力を振り絞ってセカンドロープに足を伸ばしました。しかし粘っこい攻撃ですね、そうですね。さあ鶴田の動きが完全に止まりました。鶴田の動きが完全に止まりました。ロビンソンはどうやら回復してまいりました。正面からショートレンジからあの角度からドロップキックを見舞いました。またしてもカバーのチャンスだ。カントが続くの危ない。鶴田危ない、鶴田危ない、必死で跳ねのける。セカンドロープに足を伸ばす鶴田、踏みとどまってもらいたい。この辺はジャンボ鶴田であります。鶴田には若さがあります。ドロップキックは自滅。よく距離を見ておりました。鶴田も思い切って技を仕掛けました。さあ今度はおっと、頭のあたり、ボディのあたりにヘッドパッドですか。そうですね、ジャンピングヘッドパッドですね。日本ではよく大熊選手がやります。ボディにヘッドパッドを見舞いました。そしてすかさずダブルアーム、両方の手を取りました。こうやって見ますとね、ずいぶんロビンソンも休んでましたね、さっきね。そうですね、完全に回復しましたね、ですからもうジャンボここである程度ね、自分もへばりますけども、続けて攻撃することですね。ははちょっと連続攻撃がないですね。今のところちょっと手の打ちようがありませんけれども、さあどうでしょうか、うん、スモールパッケージフォールド、崩れた。危なかったですね。危なかったですね。今度は反対にピンフォールの体勢、鶴田が覆いかぶさりました。スモールパッケージフォールドを壊しまして、ね、今度は鶴田がカバーに入りました。いつどこでね、どんな技が出てくるかわからないですね、本当ですね。もうポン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 変化してますね。そうですね、両者の攻防、入り乱れての攻防であります。60分の3本勝負、あと15分を切っています。1本目の勝負が非常に長く、1本目は29分05秒ロビンソン1本取っています。後がありません。ジャンボ鶴田、がっちりとも両方の腕に自分の体を乗せてますね。そうですね、必死でこらえるジャンボ鶴田であります。ジャンボはね、もう意地張らないでね、ロープに行けばいいんですよ、はい、足ロープに届くでしょう。今度はレッグドロップです。喉元のあたり、これはダメージが大きいぞ。どうだ、あっと逃れました。さあ突撃の体勢、ジャンボ鶴田頭から突っ込んでいきました。頭から突っ込んでいった。さあ体勢を整えて、人間風車、左の腕はまだ入らない。右の腕はどうやら、右の腕を捉えました。フックしています。ダブルアームに入ったが、足を前の方にずっと出しました。ビル・ロビンソンです。ディフェンスは固いロビンソン、仕掛けの名人、そして防御の達人でもありますビル・ロビンソンです。なかなか打たせませんね、山田さんね。そうですね、これやはりその人間風車の本家のね、威信にかけてもという気持ちがあるでしょうね、はい、しかしちょっとね、先ほどの馬場選手の話にもあったんですが、ジャンボはその人間風車にこだわってるようですね。どうしても真鍮は投げたいところでしょうね。もうそれよりもまず一本取ることが先決ですよね。そうですね、勝負にはならないわけですからね。後がないわけですからね。2本目の勝負もかなり長くなってまいりました。リングの中央で手四つの体勢であります。両者の背中も汗でびっしょりです。ものすごい暑さ、小倉市体育館でございます。深い指数が81、本日の福岡地方は最高気温が 31.4 度でした。リングの中央です。サーフボードの
体勢に持っていきました。密着したプレー、自分の胸をロビンソンの左の肩につけました。山さん、ジャンボとしては何を思ってますかね。そうですね、もうしかしね、こういうふうな、ね、あの展開になってきますとね、本当にね、考えた仕掛け技じゃなくて、はい、もうその時の体勢で、いわゆる出せるものをということも、いわゆる手なりな、あれでいかなきゃ無理でしょうね。先を読むなんてことはできないでしょうね、なかなかね。無理ですね。あのね、僕は前、あの6年前にね、ドリーファンクと大阪でね、4月31日にやったことあります。はい、それでね、とうとう汗がもう出尽くしちゃったっていうかね、自分でね、あれをやろう、これをやろうと思って考えてるんですけどもね、とうとうそういう、そのやろうと思ったことは一つもできなかったですね。あっと、はい、左のワンハンドバックブリーカー、ワンハンドバックブリーカー、突然見せた、ビル・ロビンソン、あっと、鶴田、ストレート負けか、やっと跳ね返しました。危ないですね。まだ気力は残っている。今馬場選手のお話の間にちょっと体を変えまして左側から入りました。ワンハンドバックブリーカー、得意中の得意、ビル・ロビンソン見せました。今度はもっとうまくツイストして見せました。相手の体を吹っ飛ばすジャンボ鶴田、まだ脚力は残っているようです。脚力は残っているようです。必死の形相鶴田、さあ今度はサイドヘッドロックに取ります。大きいロープに振った、わっとガツンという体当たり、前のめりに倒れたビル・ロビンソン、ジャンボ鶴田横飛びに倒れた、両者ダウン、ダブルナックダウンか、さあ立ち上がるか、カウントは3、4、さあいくつまでカウントが続くか、早く立ち上がれジャンボ鶴田。ビル・ロビンソンもやっと半身の体勢だ、両者立ち上がりました。この辺りで鶴田の若さが爆発してもらいたいですね、山田さん。そうですね、チャンスですね、チャンスですね。ちょっとロビンソン、あの倒れる時ね、なんか当たりが悪くなったらしくてね、ちょっと顔目がうつろですね、顔も持ってましたね。サードロープに左の腕を絡ませました。これはチャンスですね、チャンスですね。ビル・ロビンソンがちょっとダメージが大きいようです。一気に行ってもらいたいですね、畳みかけてもらいたいジャンボ鶴田。さあエルボースマッシュ、今のエルボーバットでした。エルボーバットを見舞いましたジャンボ鶴田。しかしいつものあの鋭角的なエルボーとは違います。ここはね、本当にもう機関車のように行かなきゃダメですね。そう、一気呵成に攻めてもらいたいですね。今度は反対、ビル・ロビンソン肩から当たってまいりました。あの力が残っています。ロビンソン、ヨーロッパ最強の男です。対角線上に跳ね飛ばす、あーっとタックルに行きます、ショルダータックルに行きます。ビル・ロビンソン、鶴田動きが止まりました。この暑さに負けたか、この暑さに負けたか鶴田。さあ両方の足、もっと自分がブリッジして、今度は反対に回転する、どうだどうだ、大きく乗せて自分からブリッジした、ブリッジした、ブリッジした、どうでしょう、クラッチホールドだ、どうだ、決まった、見事に決まりました。体の上でブリッジして決めました。見事なクラッチホールドです。ジャンボ鶴田、本当に土壇場で1対1としました。猛烈な暑さの中で行われております北九州市小倉体育館、ジャンボ鶴田試練の10番勝負の第4戦目、いよいよ大詰め、3本目の勝負を迎えました。それにしましても1本目2本目ともにクラッチホールドで技が決まりましたですね、山田さん。そうですね、はい、さあレグブリーカー、大技を展開、ビル・ロビンソン、強烈な暑さであります。もう汗がもう出し切っておりまして、両選手脱水状態じゃないですかね。そうですね、あとは精神力だけですね、はい、汗で尽くしましたね、これなおファイトが続きますとね、潮を吹いたような状態になってきますね。そうでしょうね、体育館ももう窓という窓は全部開けっぱなしにされました。大変な暑さの中で行われております。本当にこれこそ試練の10番勝負ですね。そうですね、そしてあの2本目が終わった時に、あのロビンソンが自分からあのジャンボのコーナーに出かけていって、はい、よくやったなというようなことで握手を求めてましたね。そうですね、非常に気持ちのいい選手ですね。なおゲストのジャイアント馬場選手はこの後ダブル名イベント後方の後の試合に出場するわけで、今控室の方に戻りました。ジャイアント馬場選手は今夜はヒロ・マスダと組みまして、アール・マドリル・ジ・アベンジャーとこれから60分の3本勝負を戦うわけでございます。大変な暑さの中で行われております北九州市小倉体育館試練の10番勝負第4番手、相手はヨーロッパ最強の男ビル・ロビンソンを相手に、2本目ようやく21分50秒エビ固めで捉えました。1本目はエビ固めでビル・ロビンソンが取っています。スコアの方は1対1。もう残り時間がないですからね、はい、思い切った攻撃をかけないと活路が出てこないですね。そうですね、あと残り時間は本部の発表ではおよそ5分というふうな発表がありました。
さあ、この5分間であと1本勝負ですからね。そうですね、もう両方ともかなりスタミナを使ってますね。そうですね。あと両者ドロップキック、両者自爆、ダブルナックダウン、ダブルナックダウン。おっと、鶴田さすがに若さです。先に立ち上がりました。残り時間が過ぎられました。あと5分です。残り時間が過ぎられました。ネックブリーカードラップ、ジャンボ鶴田。さあ、ビル・ロビンソンを打ち破るか、打ち破るか、どうだ。カントバツ必死で最後のスタミナを出し尽くします。ジャンボ鶴田、25歳の若さ。さあ、今度はサイドスープレックス、サイドスープレックスを仕掛けました鶴田。さあ、起き上がってピンフォールの体勢に行きたいが、ビル・ロビンソンも背中を向けました。そのまま覆いかぶさる鶴田。カウントが続く。カウントはワンです。ロビンソンも必死です。ロビンソンも必死。両者がもう崩れました。あっと、場外へそのまま落っこちました。さあ、汗でもつれ合っております。場外の様子を呈してまいりました。下になっているのがジャンボ鶴田、上がビル・ロビンソンです。さあ、残り時間で勝負がつくかどうか。60分の3本勝負。さあ、ビル・ロビンソンが仕掛けました。ビル・ロビンソンが今肘打ちを仕掛けましたね。そうですね、お客様の中に背中を落としました。ジャンボ鶴田であります。さあ、ジャンボ鶴田もちょっとエキサイトか、本部席の方に。おっと、ビル・ロビンソンの頭を持っていった。ラフファイトはあまり好みません。ビル・ロビンソン、ラフファイトはあまり好みませんが、後楽園での記者会見の時に相手がラフをやれば今回の来日では俺もラフを仕掛けるぞということも言ってましたですからね。そうですね、あるいはやってくるかもしれません、まあ、勝つレスリングを覚えました。ビル・ロビンソン、新しいロビンソンを見てくれというふうに9回目の来日を果たしましたロビンソンであります。相手はジャンボ鶴田、相手はジャンボ鶴田。一回りも二回りも大きくなって来日しております。以前に来た時よりも力強さが加わりました。そのヨーロッパ最強の男、ビル・ロビンソンです。頭にヘッドバット一発、ジャンボ鶴田。鶴田がリング上で仁王立ちであります。ロビンソン完全にグロッギー状態、完全にグロッギー状態。もう頭を振っています。もう意識朦朧というところですか。もう3分ですからね、はい、今正式なコールが行われました。残り時間はあと3分であります。60分フルタイムの積極策しかないですね、はい、そうですね、様相を呈してまいりました。あと3分で勝負が終わるか、あと3分で勝負が終わるか。ロビンソン中に入りました、ロビンソン中に入りました。髪の毛を掴んでジャンボ鶴田を立たせて、正面からヘッドバット、正面からヘッドバット、ヘッドバットを見舞いました。ヨーロッパスタイルのレスラーはあまりこのヘッドバットはやりません。さすがにアメリカで仕込まれただけありまして、このちょっとラフ的な要素のありますヘッドバット、これも非常にうまくなりましたですね。そうですね、やはり最近のロビンソンはですね、はい、勝つためには場合によっては手段を選ばずというようなところありますね。そうですね。さあ、そのままの体勢でロープにもつれ込んでおりますけれども、自分が上になりまして耐え固めの体勢だ。もうどういう形でもいい、もうむちゃくちゃにピンフォールの体勢に持っていきますね。そうですね、やはりロビンソンももう時間がないということをね、はい、知ってますからね。そうですね、あと残り時間はいよいよ2分です。残り時間はいよいよ2分です。両者立ち上がった、ボクシングスタイルになった。あ、ダブルアームの体勢だ。リングの中央にダブルアームの体勢に持っていくが、あーっといった、ダブルアームに行きました。悲鳴が起こる体育館。カウントはあーっと足を投げ出した。必死の思いで足を投げました。ロープですね、ロープですね。危なかったですね。しかしロープアウトで助かりました鶴田。今のはね、すごく投げ方が早かったですね。迫力あるダブルアームスープレックス、ジャンボ鶴田引っかかりました。ビル・ロビンソン人間風車に引っかかりました。相手を立たせて耳を持つ。さあ、今度はどういう大技を出すか。ビル・ロビンソン、あと残り時間は1分30秒ぐらいであります。1分30秒で勝負がつくかどうか。威嚇攻撃だ、威嚇攻撃だ。ビル・ロビンソンも左の平手打ちを食わせました。さあ、鶴田も1本ぐらいはスープレックスを出してほしい。サイドスープレックスだけでした。大きく巻き投げ、アームホイップ、アームホイップの連続だ、アームホイップの連続。ストアート、ショートレンジからドロップキック、ドロップキックでいった。さあ、あとおよそ1分になりました。今度はハンマーロック、ハンマーロック、大きく肘打ち、投げ飛ばす。いいですね。あと場外に投げ飛ばした。今トップロープから落ちましたか。そうですね、トップロープから落ちましたね。肘打ちがもろに決まりました。バックハンドですね、バックハンドの肘打ちが決まりました。場外に伸びておりますのはビル・ロビンソンだ。中におりますのはジャンボ鶴田。さあ、10カウントでロビンソン入ってこなくては負けになります。あっと、飛び込んでまいりました、飛び込んでまいりました。ダブルアームスープレックス、対角線上に大きく大きく大きく跳ねばしてまいりたいジャンボ鶴田。あっと、投げ飛ばすことができません。あと今正式なコールが次々と告げられておりますが、あとどうやら30秒しか時間はないようであります。あと20秒です、20秒。殴り合い殴り合い、
エルボースマッシュ、エルボーバットの殴り合いになりました。両者どうやら山田さん勝負つかないようですね。そうですね。あと15秒だ。残り時間15秒。張り手打ち、両者興奮状態、もう脱水状態、精神力だけで戦っている。さあ決着がつくかどうか、決着がつくかどうか。あと5秒4秒3秒2秒1秒。今ゴングが打ち鳴らされております。60分フルタイム戦い終わりました。60分フルタイム戦い終わりました。いやー大変な一戦でしたね。そうですね。まだやる気満々ビル・ロビンソン、ビル・ロビンソンもう汗が出る余裕がありません。ジャンボ鶴田脱水状態、肩だけで息をしています。大きく肩で息をしました。この真夏の決戦本当によくやりました。体育館の中はもう不快指数は90以上でしょう。大変な暑さの中での対決でした。ビル・ロビンソンがなんか規制を発してますね。今5モンミニッツって言ってますね、はい、どういうことですか。ロビンソンおそらく、もっとやらせろって言うんじゃないですかね。延長タイムを要求したようなジェスチャーも見せましたがね。あ、鶴田も、鶴田が受けて答えるのかどうか。手を挙げてますね。受けて答えるのかどうか。5分間というような声を出しました。さあこれはルールではね、もう引き上げですからね。そうですよね。さあどうでしょうか。いや大変なことになりました。受けて立つのか、ジャンボ鶴田受けて立つのか。確かにビル・ロビンソンは右の手を挙げまして5ミニッツということは言ってましたですね。そうですね。さあどういうことになるんでしょうか。大変な一戦になりましたが結局時間切れ、今のところ1対1です。今試練の10番勝負の実行委員長の方から正式なアナウンスがありまして、どうやらジャイアント馬場選手も認めたようですね。そうですね。おそらくね、あと5分間の延長ですね。ないことになりました。オーナーの馬場選手の方にそういうアピールがあって、おそらく実行委員会の方に相談したんでしょうね。そうでしょうね。あ、やりますね。やるようですね、はい、あっとゴングが鳴りました。あと5分間延長です。いや大変な試合になりました。もうジャンボ鶴田のセコンドには全日本プロレスの若手中堅先輩全員が入りました。かなり励ましておりましたね。頭から水をかぶりましたジャンボ鶴田です。65分の勝負ということになりますか。そうですね。さあダブルアームの体勢だ。ビル・ロビンソン、いや大変な一戦になりました。ビル・ロビンソン対ジャンボ鶴田の試練の10番勝負第4戦目、60分では決着がつきませんでした。1対1の引き分け、結局5分間の延長が認められました。場外に放り投げるジャンボ鶴田、場外にビル・ロビンソンを放り投げました。背中を打っているロビンソン、背中を打っているロビンソン、大の字です。かなりダメージの大きいダウンです。かなりダメージが大きいロビンソン、今やっと半身の体勢。さあこのカウントが聞こえているかどうか。今延長の1分が経過いたしました。延長の1分が経過いたしました。果たして勝負がつくかどうか、果たして勝負がつくかどうか。エルボースマッシュの連発であります。エルボースマッシュの連発、しかし、やはり汗でしょうか、前半に見せたような、効果はあまりないようですね。そうですね。しょうがないことですね。まあ、とにかくね、60分を過ぎた勝負ですからね、これかつてね、ジャイアント馬場選手がね、はい、大阪の球場でジン・キンスキーとやはり60分を超える延長戦をやったことありますね。そうですね。まあ、日本のプロレスに残る名勝負ですがね、はい、あの時のことを思い出されますね。そうですね。本当にね、死力を尽くした勝負になってきましたね。放送時間の方があと残り3分でございます。今日は小倉市体育館から生中継でお送りしておりますが、延長の5分間果たして最後までお伝えできるかどうかはっきり分かりません。ダブルアームスープレックス、あっとこれは落差が大きいぞ。見事に決まるか。さあ勝利のカバーかどうか。あっと足を伸ばした、足を伸ばしました。今2分が経過いたしました。今2分が経過いたしました。延長は5分です。放送時間の方はあと残り2分少々です。さあ最後までお伝えできるかどうか本当に分かんなくなってまいりました。さあ背中にチョップを打ちますジャンボ鶴田、延長タイムで勝負をつけるかどうか。完全に延長に入ってからもうジャンボ鶴田のペースですね。そうです。ここへ来てね、やはりね、若さっていうものがね、若さが出てまいりましたね。出てきましたね。はい、コーナーに崩れるようにして倒れ込みましたビル・ロビンソンです。放送時間はあと残り2分であります。
さあ最後までお伝えできるでありましょうか。今日は生中継でお送りしております。延長タイムになりまして非常に生き返ってまいりましたが、ビル・ロビンソンがここでまた生き返りました。ものすごいエルボースマッシュでしたね。今度は逆エビの体勢、エルボーですね。今度は逆エビの体勢です。危ないですね。あ、危ないですね。逆エビの体勢だ。さあこれで勝負をつけられてしまうかもしれません。何しろ60分戦って、1時間戦ってから今の体勢はもう延長タイムです。なんとか腰を上げました。腰を上げました。しかしね、このジャンボの頑張りですね、素晴らしいですね。そうですね、ロビンソン相手に ね、とにかく60分を超える勝負をやってね、はい、なお攻勢を取るなんていうことはね、信じられないですよ。そうですね。さあ延長してもう3分以上が過ぎました。果たして放送時間内で収まるかどうか、皆様とはあと1分でお別れしなくてはなりません。皆様とはあと1分でお別れしなくてはなりません。延長タイムはあと1分30秒あります。従いまして最後までお伝えできる可能性が少なくなってまいりました。どうぞご了承いただきたいと思います。あるいはその放送時間内で勝負がつくかどうか、大変な一戦を迎えております。ちょっと先に予告を申し上げておきますと、来週のこの時間は、東京蔵前国技館からジャイアント馬場対ビル・ロビンソンの PWF ヘビー級タイトルマッチを中心に、今夜と同じく生中継でお伝えすることになっております。さあ延長時間はあと1分であります。放送時間の方はもうあと20秒しかありません。おっと、トップロープから放り投げました。両者がリングの外に出ました。どうやら放送時間内に勝負の決着をお伝えすることはできません。カウントが続いております。両者リングアウトの形勢ですが、放送時間がなくなりました。それではこの辺で小倉市体育館からお別れをいたします。皆様さようなら。